どうもこんにちは。ヒロッキーです。今日は、自分の車のステップワゴンのエンジンルーム、めちゃめちゃ汚れてるんで、今日は洗っていこうと思います。それでは、レッツースタート!スタート!はい。こちらが私のヒロッキーのステップワゴンのエンジンルームです。見てください。めちゃめちゃ汚れて、ね、すすとかがほら、もうめっちゃ汚い、真っ黒です。はいはい、これを洗っていきます。まあね、洗う前にね、本当に水かけて大丈夫って思う人いるかもしれません。ね、バッテリーとか、バッテリーとこのね、エアクリとオルターネーターっていう発電機だけ、その養生しておきます。濡れないように。それだけやれば平気です。それではレッツスタート、スタート、スタート。はい、養生が終わりました。見てください。まだとりあえずバッテリーとエアクリと、あ、ここにオルタネーターっていう発電機があるんで、これだけ濡らしちゃいけないんで、まあこれだけ養生しておきます。じゃあ水で洗っていきます。せい。あ、一回止めていいよ。それでは水で洗っていきます。水圧勝負。はい、水洗いが終わりました。それでまあ洗っていくんですけど、これで洗います。エンジンコンディショナー、こちらで油汚れを落とします。はい、じゃあかけていきます。まあ適当にね、何かしょぼくねえのか。こうやって油汚れがね、油汚れ、汚いとこにこう塗ってかけてる。はい、かけ終わりました。まあそれでしばらくそのままの状態で汚れがね、こう浮き上がるまでちょっと待ちます。まあいいや、洗っていこう。それじゃあ洗っていきます。まあそれであと拭いていって、1日乾燥させないといけないから。あー、やばい、塗装が。ハハハハハ、丸1日乾燥させないと、完全に乾かさないとエンジンはかけちゃいけません。ほら、濡れてない、安心。塗装が落ちたからテンションがガタ落ちた。まあ、後で塗装して直そうよ。お水がめっちゃ溜まってる。まあ平気だね、うん、ちゃんとオルターネーターも濡れてません。はい。洗い終わりました。イエーイ。洗ったら、まあ、完全に乾くまで1日寝かせます。完全に乾かして、この開けたままね、開けたまま乾かしとかないとダメなので、ね、乾かしておきます。これだけの動画なんで。はい、今回の動画はこれで終わりです。見てくれた人ありがとうございます。
チャンネル登録ぜひお願いします。 See you. Bye.